個人的にはかなり順調に来てますし、まあ、僕がチームを評価してはあんまりいけないと思うんですけど、雰囲気チームの雰囲気もすごくいいので、まあ、いいキャンプを送れてると思います。もう本当にタイガーの存在っていうのは大きいですし、まあ、一仲間としてもライバルとしてもすごくいい刺激をもらっているので、まあ、でもタイガーだけじゃなくて全員がすごくポジションがまだ一つも決まってないので、そこを取りに行くんだって気持ちで全員でやれているので、まあ、内野としてもすごくいいそのムードというかそういうのでやれていると思います。まあ、その守備ももちろんバッティングも走塁もそうなんですけど、まあ、その3年間レギュラーとしてやらせていただいたっていう経験を存分に生かさなきゃいけないと思いますし、そういう面では負けてはいけない部分だと思っているので、そういうところで勝負しながら、まあ、残りのこのキャンプでもっともっと個人的な技術も上げていきたいなと思ってます。そうキャンプで、まあ、もっと自主トレからやってきていることをそういう実践でやってどんどんやっていこうと思いますし、ちょっと矛盾してしまうんですけど、結果を求めつつその中で結果出なくてもそのスタイルを変えないで、まず自分でやりたいことをやれるのがそのこの期間のいいところなので、どんどん試していきたいなと思ってます。とにかくチームとしてはソフトバンクを倒さないと上にはいけないっていう明確な目標があるので、まあ、どのチームもに対してもそうなんですけど、とにかく一番上を取るという気持ちでやりたいと思ってますし、個人的には3割という目標を立てているので、まあ、そのためには試合に出ないといけないっていうこともあるので、とにかくまずチーム内の競争から勝てるように頑張りたいと思ってます。今キャンプすごく順調に来てます。個人的にもとにかく皆さんに活躍する姿を見せたいので、全員に負けないように頑張ってポジションを取りますので、今年もたくさん応援してください。よろしくお願いします。